ですか？お父さん、どこ行ったの？これドドン？ドドン。えいおえいえいおえいおえいおぴけんえいな。惜しい。よし、OK。
트레이더 조스. 와, 와, 미래, 미래 와도 쇼이. 와, 쇼이. 아까우씨. 뭘까? 아이씨. 저도 같아. 엄마.
さあ帰ろうかね。無事に2連泊のキャンプ終わりました。楽しかったね。まだ開いてないよ。はい、最後はね温泉入ってゆっくりして帰ろうと思います。はい、まあ1泊目は山鳥の森オートキャンプ場、釣りもできて、ゆっくりとキャンプをすることができて、2泊目は、山浦ベース、もうね焚き火だらけと焚き火だらけ、朝も焚き火して夜も焚き火して夜も、もう昼も焚き火してはい、とても楽しかった、キャンプ旅となりました。このチャンネルではキャンプに関わる投稿をしております。これからもキャンプ場やギア、ファミリーキャンプの様子を発信していきますので、よかったらチャンネル登録、いいね、コメントをいただき応援していただけたら嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。